今回はフライデーのゴシップ的な話だから信じるかどうかはあなた次第。ゆっくり霊夢ちゃんと。解説役のゆっくり魔理沙だ。内容はお盆期間はデイリーでやってるビッグモーターの話。うぷ主、実家の埼玉帰ろうとしたら虚弱体質のお前が帰っても、ぶっ倒れるぞと言われ、山形に引きこもってるから時間だけはあるものね。そんなに今、埼玉とか東京って暑いのか？話は戻すけど、どうやらビッグモーターのロイヤルファミリーと、元副社長ことコナン君に動きがあったようなんだ。あら、新たな事件でもあったのかしら？名付けてロイヤルファミリー殺人事件的な。んなことあったらビッグニュースだ。てなわけで今回は、影の支配者、ロイヤルファミリーがビッグモーターを抜け元副社長が新会社設立、ゆっくり解説、を紹介するぜ。それじゃあ早速、ゆっくりしていってね。今回は冒頭話したけど、フライデーの話なのでどこまで、本当かわからんから、話半分で聞いておいてくれ。大丈夫。フライデーとビッグモーターだけは信じるなってバッチャが言ってたから。そんでこの話をする前に、ビッグモーターにおける、ロイヤルファミリーという存在を知っておかなければならない。あ、わかるわかる。あれでしょ、高級なファミレス。それはロイヤルホストな。一時期なんかパンケーキが人気だった記憶が。それでロイヤルファミリーなのだが、まあ簡単に言ってしまえば、コナン君と一緒になって、部下の生殺与奪権を振るい、バリ増音、パワハラ人事を好き勝手やってた者たちだな。おかしいなぁ。コナン君って名前なのに、黒ずくめの組織ばりに悪いことしちゃってるじゃない。闇落ちコナン君ね。でもって、そのロイヤルファミリーが不正請求をはじめとした様々な、不正行為を率先して指示してたんじゃないかって話なんだ。まさに悪の中の悪。そんな奴ら、いちゃいけねえなぁ。そこで、ロイヤルファミリーのメンバーである A 常務と、B 本部長は新体制になったら役職を離れてるそうなんだ。兼重親子がビッグモーターの経営から完全に手を引いたけれども、両名が、会社に残ってるようで、抜本的な改革はできないと噂されてる。そもそもあの親子、株持ってるんだから離れたとしても絶対影響力あるわよね。いっそもうこれ、社会実験かなんかなのかな。どうやらビッグモーターの関係者によると、いつの間にか社員名簿から二人の名前が消えていました。すでに経営陣からは外れているようです。このように、社員名簿にないっていうどこに逃げたんだって感じになっている。責任も取らず甘い汁だけ吸ってとんずらか。ゆるさん、隠した財産私によこしなさい。お前も視線とかよ。そこで、関係者はあくまで噂話という前置きを置いて、A 常務と B 本部長の両名は泉新社長に辞表を提出したそうです。ですが、泉氏はそれらを受け取らなかった。会社を辞めて今逃げることは許さないと跳ねつけたそうです。ビッグモーター崩壊の先端ともされる両名の逃げ得を阻止したんです。男気がある泉氏らしいですね。このように突っ跳ねたらしいぞ辞表届け。君にはいい役職がある。それは社員みんなのサンドバッグになる職だ。もちろん靴下にゴルフボール入れてフルスイングだ。保険使って板金するから大丈夫だな。そして驚きなのがこの二人。現在、会社ではコーキング業務を行う新会社の設立計画が進んでいます。二人はそこで新たな任務をこなすとみられます。とのことだって。また、新しいところでなんか甘い汁を吸うのかしら。てか、その話が本当だとしたら、絶対コーキングやったこととしてお金だけ搾取されそう。さらにさらに驚くことにだな。設立のために前副社長の光一氏がお金を出したようですよ。光一氏は早稲田大学時代の友人を頼って外資獲得のために海外で画策していたという噂もあります。ビッグモーター崩壊の責任を取るつもりなのか、それとも忠誠を尽くしてくれた2名の再就職先としてお膳立てしたものなのか。まだ進行中の計画のため、その真意はわかりかねますが。あのコナン君も一枚噛んでるらしい。金だけは持ってそうだけど、裁判とかでぶん取られる可能性があるんだから、今のうちにちゃんと確保しておかないとダメじゃない。以前動画にもしたが、ビッグモーターは90億円の借り換えを銀行団に相談中であり、半年くらいで内部留保はなくなると見られてるからな。問題は山積みでまさにハッピーセットだな。これにはドナルドもにっこりね。ハンバーガー何個分かしら。とまあここまでが、嘘か本当かフライデーさんの情報になる。みんなはどう思いますか？ロイヤルファミリーならやりかねない気がする。とまあ、このネタを聞いたネット民たちの反応をこの後見ていこう。まずは、一番反響があったコメントから見ていこう。次々と発覚する法令軽視で社会的に問題視される不正行為。会社社員を容赦なく粗末に扱うパワハラ的な人事。このような社風の企業がこのまま存続し続けると、不正行為が、発覚してもやり直しが効くと勘違いし、バレなければ不正行為を、続けようとする問題企業が出てくる可能性が心配されます。
国の関係機関の調査結果で何らかの処分が課されるのかもしれませんが、それ以前に社会的な制裁をきっちりと受けるべきだと感じます。不動産仲介や、リフォーム修繕など、工程をすべて監視できない。様々な業種で、バレなければ不正行為を行う会社が増えると思う。常務と部長の用命も公表していいんじゃね？これだけのことをしでかした責任取れよ。早く動かないと金重親子は資産隠しに奔走するよ。反社会的行為を行う会社は、少なくとも日本では、存続できないことを明確にしておく必要がある。ビップモーター全店に除草剤をまけば、見通しも良くなると思う。バカ息子には禅寺の厳しいと言われる比叡山に行って、一から出直して自分の犯した、過ちを反省してほしい。あそこは脱走も不可能ないところなので、相当きついよ。放たれ坊主にはちょうど良い場所だよ。バカ息子には、介護で働いて一から出直してもらいたい。こんなバカ息子が職員として就職に来たら重大な医療ミスを、起こすに決まってるし、病院や施設に迷惑なので絶対ダメです。軽い考えでバカ息子のお世話を押し付けるのはやめてください。グーの根も出ない正論で何も突っ込むことができない。どの業界でも少なからずこういうところは、あるのかなって思うと、闇が深いなって思っちゃうな。さて、続いてはこの噂される後見部会社についての話。ロイヤルファミリーの常務と本部長の実名もそろそろ明かす時期に来ているのだと思う。新しい会社で事業をやるのは勝手だが、その関連会社とは関わりたくはない。実名が公開されれば、そこそこの地位につくだろうから、同じ名前の役員がいる会社との取引を避けられる。ビップモーターという会社は非常に問題だとは思うが、潰れれば6000人の元社員が職を失うとになる。今までの報道を受ければ元社員を雇おうと思う人は少ないだろう。どうにか6000人近い労働力を活用する手立てはないだろうかと思う。もちろん、ある程度の構成は必要だとは思うが、襟を正して働ける人を攻撃するのは違うとは思う。そもそも後見部って下処理をきっちりやらないと大した効果は出ない。この手抜きが許されない工程と麻薬の生き方をしている。BM 枠の大幹部たちは下処理をどう扱う気かな？また手抜き後見部で詐欺まがいの費用を取って私腹を肥やすのかな？それともがっつり金だけ抜いて下請けに流すだけかな？元 BM 絡みなだけで提携拒否されそうだよね。もし下請けができてもネットでその関係がバレたら、それが、真面目なコート屋でも手抜きぼったと認識される。一般客は遠のいて BM 幹部の会社の下請け奴隷になっちまうね。激落ちスポンジで下地処理。撥水スプレー吹いて仕上げ処理。そんな感じじゃね？ゴルフボールを今度は網タイツにでも入れてワックスかけしますかね？ゴリゴリ荒っぽく磨きますか？コーティング料金取るがコーティングしない詐欺企業が完成するんちゃいます。コーティング会社設立とかしても下地磨きかけずに、コーティング液塗るだけとか、不正が起きる上に、これだけ信用。失った会社のコーティングなんて9800円でも誰も出さないでしょ。車に何をされるかわからない。コーティングの仕事されてる方への冒涜では、海外に輸出する業務なんて始めたら、輸出した車が、不正だらけで、日本車の信用問題になる。今後は一切車の仕事に関わらせないこと。まずこの人たちは木の植え替えと世の中の草むしりの奉仕作業をさせることからでは、それに世論が納得すれば、新会社でも始めたら良いと思う。仕事が入る、入らないは別として。まあ、至極真っ当な意見だこと。誰も出さないわよね、こんな会社に。きっと、やった体にされちゃうからな。ほんとなら、この新しくできる会社の名前は公表してほしいくらいだ。ぜひ宣伝をさせていただきたい。そして今回の件とは関係ないが、いよいよいろんな、ところから離婚届が届いてるねって話だ。今まで多くの悪事を重ねてきた結果、取引先には見下り犯を、突きつけられ、今後、損害賠償訴訟も増えるでしょう。すべてが身から出た詐欺、関係する業界に与えた不信感は計り知れない大罪、社会全体を欺き続けた悪用。よってこの会社に再生の道はない。たとえ会社が倒産しても悪徳会社には変わらず、詐欺、脅迫、違法、などの不正な、騙し行為を長年にしてきたのは事実で、倒産とは全く別問題で決してチャラにはならない。中古車業界のためにも消滅させて、金重一族並び役員それに工場長はじめ、どんな事情があろうと不正に加担した者は全て刑事事件として処理し、起訴すべきです。本当にね、会社畳んでめでたしではダメなんだよな。明らかに罪を犯しているわけだから刑事罰を受けなければならない。逃げ得なんてとんでもない。彼らは詐欺罪が適用されないのか？会社を辞めればお咎めなし。納得できないな。もうみんな、ただ潰れるだけでは許してくれなさそうね。ケツの毛までむしり取って、最後には豚箱行きがお望みのようだ。面白半分で言ってる人はいると思うが、保険料率の話や同業他社の、
人からすると余計なことし腐ってって感じだろうぜ。一部の大手さんとかは次は私かって感じに少し震えてる会社もありそうね。そして中古車が好きな人が危惧しないといけない話がこちら。在庫オークションに放出っていうが、事故車や水没車を客に掴ませるような会社が出どころと分かったら買い手がつかないのでは？今回の件で中古車業界全体が不信感に覆われた状況です。万が一にも、ビッグモーターの放出車を取り扱ったなんて判明したら、買い取った会社は自分で、自分の会社の信頼を下げて潰すようなものでしょう。そんなリスクを冒してまで、自社でビッグモーターの放出車を取り扱う中古車販売店が現れるでしょうか？ビッグモーターの放出車が市場に出回れば中古車業界に向けられている不信感は増強するだけだと思う。善良なる中古車販売店は手を出すべきではない。自社の信頼を壊し中古車業界に向けられている不信感の火に油を継がないためにも、オークションで仕入れて車検証の名義変更が済めば出どころがビッグモーターであろうがなかろうがただの中古車になる。むしろ在庫一掃のために原価割れしてでも最後は売りさばかなければならないので、仕入れる側としては心待ちにしているはずだ。オークションってさ、出品する前の車を会場のプロ中のプロの査定士が複数で査定して出品するから事故車だとか水没車だとか板金跡だとか見逃しはありえないんですよ。出品者はただの出品者であり、ありのままのその車の真実が出品されるだけで出どころがビッグモーターだろうがどこだろうが同じです。ビッグモーターが出どころでまずいのはそういった歌詞のリスクではなくて9月まで名義変更ができないリスクですね。感情的にはビッグモーターの車なんて捕まされたくないわよね。たとえ車に問題がなくても気分的に嫌だよな。トランクの中にゴルフボールが入っていたら嫌だぜ。いや、わからないわよ。除草王の空のボトルが入ってる可能性も。ビッグモータースターターキットで草。そして最後にこんな意見もあったよって話。社名はビッグモーターとは関連がない名前にするのか、それとも既存の会社を買収したのかしないと改良しても待てど暮らせどお客様は来店されないでしょう。それにしても興味本位で来店されオイル交換を依頼される方がいられるとは驚きです。なんかされるとか思わないのでしょうか。ビッグモーターを再興するのは不可能に近いと思う。自治体やイオンなどへの賠償金に充てるために在庫車の売却をするようだけど、今後の固定資産税の支払いなんかも重いことが予想されるので間違いなく店舗の売却も視野に入ってると思う。売るものも売る場所も売る人、特に整備の資格を持つような人は他社に引き抜かれるだろうし、もう買う人もないとなれば事業としては完全に破綻してるように思うけど、経営陣は責任を果たすべく最後まで迷惑かけた方々への賠償のため頑張るべきだけど、元従業員の皆さんは無事に転職できることを祈ってます。会社体質や経営者だけの問題ではもはやない。社員のモラルハザードでもある。車に対する愛情のかけらも感じられないのは同情の余地もない。会社を擁護するわけでないが、即降格人事があれば、サプライズ人事があるので、それなりのチャンスはある。でもそれが、目先の高給や降格人事を恐れた、個人的利益に釣られて不正に走ったのは否めない。もはや、実行した社員は詐欺罪、器物損壊罪であるが、逮捕されたところで、実名までわからなければ、不審な状況は続いてしまう。ビッグモーターは潰れるだろうが、仮に再就職できたとしても、6000人もおり、また平然と他で仕事するのかと思うと、業界全体が不審になる。自分も聞いちゃいけないが、BM の元社員ですか？と確認ししたくなってしまう。17年の売り上げと22年の売り上げ比べたら、悪いことして金だけ会社から黒や、グレーなやり方で勧誘させてトンズラを狙っていたんじゃないか？って思います。副社長は事業継続する気なんかなし、金だけ手に入れたら海外に、トンズラして株式投資とかで暮らすつもりだったんじゃないか？皆さんはこの、ロイヤルファミリーの動きについてどう思いますか？ぜひ、感想をコメントで教えてくれると嬉しいぜ。それともし、この期間中にあえてビッグモーター、行ったことがある人は、その時の感想も一緒に教えてね。ってことで今回の動画は以上。また次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴、ありがとうございました。